最初の武田選手があのライジンさんの試合を見に行くたのが1年前ちょうどですね、はい、だったんで、その前ぐらいからちょうど僕たちとしてそのライジンさんだったりと話をしたり、ライジンさんを通して、那須川選手サイド、ライジンさんサイドとまずこう話し合いというか交渉がスタートして、まあ、やっぱ会場にあえて行ったっていうところも、あの時も大変だったなというふうに思いますし、やっぱあれから今度は1年かかって、で、やっぱりその普段交流がない団体さんとの仕事っていうところでは、やっぱり僕らが求めてるものだって、僕らが普段こうやってるってことに対して、やっぱり、こっちはこうしたいですっていうのがやっぱあるんで、マッチだけじゃなくて、やっぱいろんな仕事でもそうだと思うんで、新しい人方たちと何かを作るっていうのはそうだったと思いますし、なんかそういったところでは本当に細かい部分から大きい部分まで大変とか、やっぱ時間をかかったものだったなと思いますね。でその中でまた僕らのイベントもあって、僕らでいうと決まってた大会が延期になったりとか、それで武尊選手の試合がずれ込んだりとか、それはライジさんだったりライジさんもそうだったと思うんですけど、やっぱそういうところももろもろ調整していくってなった時に、やっぱ時間をかかったなと思いますね、はい。まあ、でも時間もかかりましたけど、やっぱり中立の舞台を、まあ、武選手、天心選手がやるために中立の舞台を作ってなんとか実現させようっていう思いはみんな一緒だったんで、まあ、それが最終的に今年の6月に東京ドームで実現できたんで、そういった意味では時間もかかったし大変ではあったんですけど、ああいったイベントをできて、で世の中の人たちに投げる天使っていう試合を見てもらうってことに対しては本当に良かったなと思いますね、はい。例えば K1 の中でマッチメイクするんだったら、やっぱり選手数も多いんで、うん、じゃあこういう相手でこういう相手だってすぐパート出てくるんですけど、僕ら向こうの出してくる選手の階級とこっちの選手の階級が合わなかったりとか、うん、ってなっちゃうと、出たい選手だったり出したい選手がなかなかこう噛み合わなかったりとか、うん、やっぱそういうのもあったので、まあ、そういったところはやっぱり試合組むっていうところではちょっと難しかったんですけど、でも最終的にはやっぱりお客さんが見たかったカードっていうか、この選手この選手がやってほしいっていうカードをできる限り実現できたんじゃないかなと思いますね、はい。それは武尊選手天心選手試合以外に関しても、僕ら的にももう6月19の次の翌週にも K1 の女子大会があって、でその約1ヶ月2ヶ月後には福岡大会があって、その1ヶ月に横浜大会があって、年内大阪大会も発表してっていう部分では、まあ、通常の大会は1ヶ月半とか2ヶ月ペースでやっぱ大会は進んでいくんで、でそこはそこで僕たちも通常の K1 としてやっぱり8月は、フェザー級っていう、まあ、武尊選手も昔ベルト持ってた階級の世界トーナメントやったり、9月は武尊選手が返上したベルトの王座決定トーナメントやったりっていう形で、やっぱりアソーザマッチが終わった後にやっぱ影響が出る階級とかマッチメイクもあれば、そうじゃないところで進んでいってるストーリーもあるので、そこは引き続き K-1 としても見せていきながら、あとはもちろんザ・マッチっていう大会をやったことで分かったこと、まあ結果的には K-1 チームが負け越してしまった結果にはなったんで、まあ、そういった部分は僕らも受け止めなきゃいけないですし、それを受け止めて、じゃあ今度は K-1 としてどう100年続く K-1 っていう目標に生かすことがあるのか、そういったところは本当に競技的な部分もそうですし、イベント的な部分もそうですし、あれをやったことでいろんな反応があったんで、それをどう落とし込んでいくかっていうところは、またこれからちょっとずついろんな作業をやっていく中で出てくるんじゃないかなと思いますね、はい。自分たちがまずこの7年ぐらいはどういう仕組みを作って、どういうこうサイクルとか、なんかどういうこうコンセプトなんて、まあ、僕らはいつもピラミッド構造をしっかり作るっていうのを掲げて、まあ、いわゆるそれがジムとアマチュアが底辺にあって、そこからプロの小規模大会、中規模大会、まあ、クラッシュがあって、最終的に K-1 っていうビッグイベントがあってっていう、まあ、いわゆるこういうこう三角形ピラミッドを作って、これをまず確立させようと。でこれを確立させたら、今度はそれをこのピラミッドごと大きくしていこうと、うん、プロだけが大きくなってもやっぱりすごいバランスも悪いし、やっぱプロが大きくなりすぎて、やっぱ下支えするものがなくなった結果、やっぱりこう興行優先で興行が欲しがるとダメだったっていうのが、やっぱ過去の K-1 だったりプロのイベントの反省点でもあるので
ので、じゃあそれを遮断させるものをしっかり作ろうとかっていうのをまずこの6年、7年かけてまずは確立させて、だ次はこれを大きくしていく段階に入ってくるのかなと思いますね。タケル選手が例えばデビューした頃はまだその下がなかったんで、彼の場合はクラッシュからスタートしたんですけど、ちょうどもう去年とか一昨年ぐらいからはアマチュア大会に出てて K1 の甲子園で優勝して K1 チャンピオンになるとか、いや本当に一番下からこう一番上まで行った選手とかが7年かけてやっと出てきたので、今例えば僕らが組んでるその大会やってるクラッシュっていう大会の例えばそのプリリミナリーファイトっていわゆるこう、まあ、前座の試合は大体もうみんなアマチュア出身の選手なんです。なんでそういった意味ではちゃんとこう選手の育成とか、うん、選手をちゃんと自分たち の, この組織の中でゼロから作っていくっていうところはこの7年ぐらいでもうやっぱ形になってきたなってい う, っていう、まあ、段階まで来てますね。多分前までだったら K1 出たいと思ってても、うん、何始めたらいいのとかどこで何やってどうやったらプロになれるのっていうのが、はいはい、多分なかなか明確じゃなかったと思う。例えばじゃあ空手やった方がいいのかなとか、メンタルやった方がいいのかなとか、あともっと言うなら全くプロ経験とかアマチュア経験なくても出れる人がいたりもしたわけじゃないですか。ってなったら、なんか芸能人になって人気が出て格闘技やった方が出れるんじゃないかとか、そういう道筋も曖昧だったと思う。はいはい、やっぱり今だったら K1 出たいと思ったら、じゃあ近所の K1 ジム検索して、うん、K1 ジムに入って、うん、で K1 のアマチュア大会出て、うん、そこで優勝してプロから声がかかってってい う, こう流れはもう明確になってるので、うんうん、そういった部分でも僕たちがやっぱり K1 っていう競技をやっぱ確立させていくっていう部分でのやっぱ大枠はだいぶこう出来上がってきたのかなとは思います。